日ハム時代のダルのマスラの軌道、明らかにおかしい。日本ハムファイターズ時代のダルビッシュ投手の貴重な映像が発掘された。捕手と審判の真後ろから見たダルビッシュ投手の投球動画なのだが、特にスライダーが凄まじい。いわゆるマスラは直球とスライダーの中間といえる球で、通常のスライダーよりも速く打者の手元で鋭く小さく曲がるのが特徴。ダルビッシュのスライダーは球速が132キロ出ているにもかかわらず、とんでもなく大きく曲がっている。出どころが全く見えない。初球のスライダー、途中までほんとストレートにしか見えない。カメラでこの距離感で、この体感の速さやもんな。ボックス立ったらマジでヤバいやろな。卓球の球かな。この一プロの中でも超一流っす。困難よく補給できるな。ストレートうなりすぎだろ。やっぱバテモン。このアングルから見ると球なのでヤバい。真面目な話、少なくとも平成の30年間でナンバーワンの投手やと思う。NPB の歴代だと180キロのストレート投げる400勝投手がいるからね。平成以降ならトップだな。いつから球速自己申告制になったんや。もともと自己申告制というか打者申告制、しかも OB のやぞ。平成で終わったけどな。岩隈との投げ合い好きだったわ。日本でやることがなくなったってのが一番しっくりくる投手だったな。あんだけ武装したらモチベーション保てないし、ドキドキ感もないよな。相手チームの主軸たちからお前の球は手ねよって言われるのはすごすぎる。当時対戦してた打者たち、しかもセリーグ含むが、ことごとく歴代ナンバーワン投手っていうよな。日本時代のダルビッシュの凄さを語るなら、09年日本シリーズの神ピッチングは外せない。右手人差し指の疲労骨折と左腰、左臀部痛の中で巨人打線を抑えて勝利投手。しかも怪我とか痛みのことを誰にも話さなかった。ダルって現代的なトレーニングとか投球理論を取り入れまくってるけど、ハートは昭和だよな。せやで、完投してブルペン休ませるのがエースの仕事って言ってた。途中で降板した時は悔しくてブチ切れまくってたよな。ダルは本当に日本でやることなかったな。ずっと日本にいたら300勝近くして4000奪三振に近い数字残してたろ。管理人のつぶやき、ダルビッシュの兄貴の日本時代のとんでもない映像を発掘したので共有させていただきました。初球のスライダー以外の球種は私にはストレートに見えるのですが、カットボールやツーシームも混ざってるのでしょうか。皆様の見立てをコメント欄で教えてください。野球が好きなみんなはポチッといいねとチャンネル登録よろしくお願いしますのだ。ではまた次回の動画で会おう。